ちは。今日は焚き火でこのステーキを焼いていきたいと思います。このお肉、なんと YouTuber のスローライフハードトリップさんからいただきました。うまそう。座布団とかいう部位らしいです。うまそう。やばい。よし、まずは塩をちょっと多めにで、胡椒。はい、じゃあ今からね、お肉の方焼いていきます。スキレットの方もちゃんと温まっております。で、ここに油を敷いていきます。すごいなこれ。よいしょ。じゃあ取ってこれ。あっちちち。めっちゃいい匂いですね。
うまそうだ。落ちた。したら食べちゃうか。おいしい。熱い。うまい。声出していいだよ。うまい。うん。かな。じゃあお肉を乗せていきます。ローズマリーです。やばいな、これうまそう。やってよ。じゃじゃじゃん。うわー、やばい、うまそう。これはうまいぞ、絶対。どうだ、うまそう。じゃあこれで仕上げよう。こっち来てよ。でこれで少し肉を冷ましていきます。じゃあこっち取らんでいいよ。お肉じゃあ今からお肉の方を切っていきます。
もうこれはねレアでいけると思うんで極レアでいただきたいと思います。うわうまそう。極レアです。うわうまそう。しんのすけ取って取っとるよねこれ今。じゃあ今日は醤油とわさびでいただきたいと思います。やばいなこれ。いただきます。うまい。うますぎる。うん。じゃあカメラマンそのまま。うまいです。早いなコメントがちゃんと味わってうまいですね。どうですか？うまいです。うまいですか？やばいですねこの肉は。今日のお肉は本当に美味しかったです。本当にスローライフハードトリップさんありがとうございました。ごちそうさまでした。でこのランタンなんですけど、これは自分が20代の時に、いとこから買ったんですけど、そのいとこが、ランタン屋さんをやってるんですね。でここに3台ランタンがあるんですけど、これ3台ともそのいとこから購入しました。でそのいとこなんですけど、多分アメリカから、コンテナで船便で送ってもらって、それをオーバーホールして、ネットで売っています。これは1961年の5月のランタンになります。実はあさってそのいとこのランタン屋さんに、取材というか動画を撮らせてもらえることになったので、あさって行ってきます。なので、ランタンファンの皆さん期待しててください。ランタンのいろんな話や、珍しいランタンとかを、紹介できると思いますので、楽しみにしていてください。多分次回の動画で上げれると思いますので楽しみにしていてください。